線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく11番乗り場に23時23分発のぞみ113号岡山行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車、2号車、3号車です。この列車は全席禁煙です。おタバコを吸われるお客様は喫煙ルームをご利用ください。普通車の喫煙ルームは3号車、7号車、15号車、グリーン車の喫煙ルームは10号車にあります。この列車は16両編成です。おご利用くださいましてありがとうございます。まもなく11番乗り場23時23分発のぞみ113号岡山行きが16両で参ります。ホームの足元黄色い表示3号1号車から16号車でお待ちください。自由席は前乗りの1号車から3号車です。次は終点岡山に停まります。